じゃじゃーん、ネポレックスマンだぜ。はい、ご存知、橋本でございます。はい、今回はですね、この動画ご覧になっていただきましたよね。この動画ね。はい、今回はあのネポレックス、ハエのこちらね、幼虫発育嫁ねえし抑制剤ということで、ネポレックスね、橋本を今年ね使用しておりました。で、まあ、その途中経過と橋本が見た今現段階の評価ということと、あとね、この前ねメーカーさんが来てくれまして、新たにそのネポレックスのね特性っていうものを詳しく知ることができました。それを、今回皆さんにねネポレックスマンと一緒に学んでいこうということでお送りしたいと思います。はい、今回ですね、まあ、ネポレックス橋本5月から使用いたしまして、もう 何ヶ月なのね、もう2ヶ月ぐらいになるかな、うん。で、まあ、橋本の利用方法といたしましては、牛床に、堆肥を取った後に散布しての、使用方法となっておりました。で、今年は本当ね、5月から6月気温が高くて、思ったよりもハエの発生が早くてね、今も苦労されている方がたくさんいるかと思われます。で、実際今の現状を見てみましょう。はい、まあ、ちょっとね、動画なんで、なかなかちょっと伝わりにくいかなと思いますが、ハエ少ないっすね、今年やっぱあの出てる、やはり出てるところをなんか話を聞くとハエ多い、ハエ多いっていうことで、聞いておったんですけども、ハエ少ないんすよ。これはこのネポレックスのね効果がね本当に発揮されてるのかなと思って、橋本ね、大満足でございます。はい、で、まあ、特にねこう見てほしいのが、やはりどうしても出てくるこの成虫になったもので、まあ、特段ね、輸入乾燥なんかにすごい付着してくるんですけども、そこにね、粘着シートの方をつけておったわけなんですけども、このようにほとんど引っかからないぐらいハエが少ないっていうことが一つの、ね、材料になるかと思われます。はい、いや本当ね、ネポレックス使っててよかったわーっていう形で、今ね橋本とのネポレックスの効果ね、再確認しておるところなんですけども、はい、今回ですね、さらにメーカーさんの方から教えていただいた使用方法について、皆様にね、ご周知したいと思います。はい、本来であれば橋本の使用方法のようにネポレックス自体を堆肥を切り替えのね、その取るタイミングで巻き上げるのが一番、幼虫も減りますし、今から発生する幼虫を迎え撃つということで、最適なんでございますが、やはりねこの暖かくなってくると、まあ牛舎によっては乾燥が進むところがあって、あまり取らなくてもいいっていう、堆肥交換する頻度を抑えるっていう方も中には多分いると思うんです。で、そういった場合、最初に散布したものからやはり数日間経つと、まあ、効果だったり新たな蓄積のこの堆肥によって、幼虫の発生源となりうる場合があります。で、その際はですね、はい、ご覧のように牛の既存のいるところにもうそのまま上から散布してあげてくださいね。そうすることによって、効果が持続するのとともに、またね、新たな発生源をさらに上から叩くということが可能になります。はい、なんで、まあ、今回のおさらいとしまして、ネポレックスを利用する場合は本当に
1回きりじゃなくて発生中の間は発生期間ね、発生注意期間の間はあの定期的な散布がかなり効果的になってきますんで、ぜひですね皆さん参考にしてみてください。はい、それからですねやはり気づかれている方は気づいていると思うんですけども、ハエの発生源となりうるところ、まあ、牛症はネポレックスでバッチリだろうと思っておるんですけども、見落としがちなのがここウォーターカップのね、下あたりいつも湿ってるんですよ、ね、やはり今からの季節絶え間なくこうね牛たちがこう水を飲む、水の飲む量がねこう増えますんでどうしてもこう濡れちゃう、そういった際にここにもネポレックス振ってあげてください。よくここのね溜まってたりするとすぐ幼虫が発生してサイクルの早いところになっちゃいますんで、ここに、ネポレックスを振ってあげてください。牛食べて大丈夫なのっていう多分皆さんの共通の疑問があると思うんですけども、大丈夫なんです。ほとんどまあ大きい声では言えませんがね、ネポレックスってこの本当にハエの幼虫にしか効かないらしくて、牛へのダメージはゼロだと思ってくださいね。はい、ということでこういうところの予防をすることによりさらにハエの発生を幼虫段階でストップできるということで本当に効果的な薬になっております。はい、先ほど言いましたように必ずね、定期的な散布を心がけるようにしていただくとより効果がね、長持ちするのかなということで、本当に堆肥交換しないようなところでも上から散布パラパラっと巻いてあげるだけでも十分効果ありますんで、ぜひ参考にしてみてください。はい、ということでね、いや本当ハエがね少ないです。気持ちいい、気持ちいいぐらい少ないの本当に。ぜひですね、本当かよっていう方はうちに来ていただいて、ぜひですね、見ていただければ効果のほど分かるかなと思われます。ぜひですね皆さんエランコジャパンさんのネポレックスね、ハエが多くて困ってんだよっていう方はぜひ今からでもまだ間に合いますね、出てきたハエにはこちらのアジタで予防するとともに、やはり重要なのはこちらネポレックスね、最初の幼虫段階での予防が、必要不可欠になりますんで、ぜひ、皆さんの今後のね、畜産経営の参考にしていただければと思います。はい、ということで今回はネポレックス一体どうなのよって、橋本使った結果どうなのよっていうことで、まだまだ途中経過、これがね今度秋になって差し映えだったりさらに、その夏の間繁殖したハエがどう増えるのかということでまだまだお送りしたいと思いますんで、今回途中経過の方をお送りいたしました。以上ネポレックスマンでございました。ご視聴最後までありがとうございました。終わり。